こんばんは、旭川からお伝えしています。遠別町出身の自然写真家泊和幸さんが撮影したオオワシやキタキツネなど野生動物の写真展が旭川市で開かれています。泊和幸さんは出身地の遠別町を中心に活動している自然写真家で、旭川市内の書店のギャラリーで開かれている写真展には泊さんが撮影した野生動物の写真45点が展示されています。このうち無警戒とタイトルの付けられた作品は、大きな魚をくわえて意気揚々と雪原を歩くキタキツネの後ろから獲物を奪い取ろうとオオワシが襲いかかる一瞬を写したものです。また襲いかかるキタキツネと鋭い爪で応戦するクマタカの写真は、餌をめぐる戦いの一場面を捉えたもので、命をかけた争いの荒々しさが感じられます。幼い頃から遠別を見てまして、アラスカのような生物や生き物たちが豊かに暮らしている、その姿を皆さんに見ていただきたい。写真展は旭川市のフィール旭川内の書店のギャラリーで今月4日まで開かれています。続いて